皆さん、こんにちは。はい、今日も KBC ジャパンの皆さんと一緒に礼拝を捧げることができますこと、神様に感謝しています。昨日、礼拝の準備をして、メッセージの準備をしていると、玄関で、ピンポーンってなったんですね。誰か来たのかなと思って、うちの奥さんがですね、行くとですね、高橋太郎っていう人が来たって私に、中に声をかけてくださったんですね。誰かなと思って玄関に行くと、なんとその30年前のサンデースクール、40年前にサンデースクールに一緒に行ってたその高橋太郎くんだったんですね。30年も連絡取っていなかったのに、本当に仲のいい友達のように、家族のようにですね、話すことができて本当に良かったです。もう昔、本当にサンデースクールに一緒に行ってた子ですから、もう本当にそれが蘇って仲良くですね、本当に神様の家族のようにですね、お互いを思い出して話すことができて本当に良かったです。本当に教会っていうのは不思議なように、何年会っていなくてもですね、何十年会っていなくても、若い時に一緒に過ごしていたらですね、本当にそれがいい思い出、いい心の宝物になっているなと思ったんですね。私たちの青年のグループの中で彼だけクリスチャンにならなかったんですね。彼のお父さんとお母さんは教会に来てなかった。他の家族の人たちはみんなお父さんもお母さんも教会に来てたから、みんなクリスチャンになったんですけど、彼だけはね、クリスチャンにならなかったので、今度は子供たちを連れて、奥さんを連れて、ぜひ教会に来てくださいって誘ったら、なんかニコニコ笑いながら、困った顔をしていましたけれども、でも本当にその人たちがまた教会に来てくれたらいいなと思ったんですね。皆さんも地元の教会、ミャンマーのそれぞれミチナーであったり、ラショーであったりですね、いろんな地域の教会の本当に昔の友達、古い友人が、例えば日本に来てですね、皆さんの家を訪ねてきたら、多分皆さんすごく喜ぶと思うんですね。で、皆さんは今この日本がホームタウンとして、ホームグラウンドとして住んでいますね。で、ミャンマーからお客さん、ゲストがやってきたら、そのゲストをもてなすために、精一杯いろんな、食べ物であったりですね、いろんな、ホスピタリティをですね、するはずだと思うんですね。でも、じゃあ皆さん、このミャンマーから来られた一世の方々はですね、皆さんのホームタウン、ホームグラウンドはどこですか？本当は皆さんの今のホームタウン、ホームグラウンドは、この日本なんですね。でも、どちらかと言ったら、皆さんの心の中には、ミャンマーのカチン、それこそミチナーであったり、ラショーであったり、いろいろ自分たちの生まれ育ったところに心がすごく置いている部分が多いんじゃないのかな。いつかこのミャンマーが平和になったらいつでも帰りたいっていう思いが多分強いんじゃないのかなとしたら、実はそこに少し問題が出てくるわけなんですね。で、その問題を感じているのは、皆さんはそれほど問題を感じていなくても、2世の子供たちはすごくそのお父さんとかお母さんの心と自分たちの心との間にはギャップがあるんですね。で、皆さんのホームタウンはミャンマーの、それこそミチナーやカチン州、ラショー、いろんなところがあるかもしれませんけども、子供たちはそのホームグラウンドはこの日本になっているんですね。日本で生まれて、日本の学校に行って、日本の中で育っていると、その子供たちはミャンマーに行ったことがないので、その子供たちのホームグラウンドは日本。そして一世の人たちのホームグラウンドはミャンマー。ここにズレが生じてしまっているんですね。だから子どもたちと親たちがどんどん言葉、そして考え方がずれてくるわけなんですね。日本のはずなのに心がもう完全にミャンマーの方に向いてしまっている。で、そこでこの日本で住んでいる中で少しずつ問題が出てきているんじゃないのかなと思うんですね。子どもの学校の問題、子どもの教育の問題、そして子どもの将来の話っていうのをするときに、
ミャンマーの感覚でそのまま子どもたちのことを教えてしまうと、日本をホームタウンにしている子どもたちにとっては、ミャンマーの教えで聞くと分からなくなってしまうわけなんですね。で、日本の中で生きていくときに、日本のコミュニティの中で生きていくときに、一番困るのはその子どもたちなんですね。ここで私は、この東京平和協会の KBC ジャパンっていうこと、この協会っていうものが、日本に住んでいる日本のアイデンティティも、そしてミャンマーを大切にするカチンのアイデンティティも、どちらも教えていかなければならないのが、この教会の役割になってくると思うんですね。教会で日本のいいところ、日本のいい歴史、日本のいい文化、そしてカチンのいい歴史、カチンのいい文化、カチンのいい考え方、そして聖書の教えを中心に私たちはいろんなことを学んでいかなければ、私たちの心を今どこに置くのかっていうのがとても大切になってきていると思います。実際イエス様の時代、パウロっていう人は、パウロはユダヤ人だったんですね。れっきとしたユダヤ人でギリシャ語もヘブル語もよく理解しながら、ユダヤ人の中でエリートだったんですね。でもパウロは外国に行って伝道して外国人にたくさん教会を作っていったわけなんですね。ユダヤ人のアイデンティティを大切にしながら、コリントの教会、今日のところはコリントの教会、ガラテヤの教会とかエフェソの教会、いろんな教会を大切にしながら、外国人とのコミュニティを大切にしながら、その外国人の人たちの中でユダヤ人の教えを伝えていったわけ。そして新しいキリスト教の教えを伝えていったんですね。だから私たちは特にこのパウロからいろいろなことを学ばなければならないわけなんですね。同じミャンマーの国でありながら、カチンの方とカレンの方って食べるものが違うわけなんですね。で、私は両方のコミュニティに行ってますから、カチンの食べ物ももちろん食べますし、カレンの人たちの食べ物も食べるわけなんですね。で、私、カレンの方に、タイのカレンの山奥に行ってね、一番最初に出されたもの、今日の聖書の箇所でもありますけど、出されたもの何でも食べなさいって言うから、何でも美味しく食べてたら、犬の肉だったんですね。でね、日本人は犬は食べませんね。沖縄に行ったらですね、沖縄でいろいろなものを食べたら、ね、蛇が出てきたんですね。蛇。これ多分、カチンの人絶対蛇は食べないと思いますね。そういういろんな文化によって違いっていうのがあるんですね。例えば皆さんアメリカに行ってね、馬を食べたい。馬を出してください。アメリカ人殴られると思いますね。向こうは馬を本当に大切にしているわけなんですね。馬は自分の家族の一員ぐらい大切にしていますから、それと同じように家族っていうものを考えると、家族にはそれぞれ決まったルール、そして家族にはそれぞれ決まった考え方、そしてその家族の中で大切にしている教え、そしてやったらいけないようなことっていうのもあるわけなんですね。で、パウロがここで大切にしているのは、教会の長老たち、そして役員の人たち、そして牧者たち、そして私たち一人一人は神様の家族ですから、神様の家族として、教会ごとにですね、神様はいろんな、パウロはいろんな教えをしていくわけなんですね。で、その一番私たちの中心に立たなければならないのはイエス様。イエス様の教えを大切にしなければならない。しかし、それぞれの民族によって大切にしているものは異なっているから、それぞれ大切にしているものを大切にしなさいよっていうことを、ここでパウロは教えているわけなんですね。でも、パウロがそういうようなことを教え始めると、教会の中で分裂が起こってきたんですね。パウロはそうやって言うけれども、パウロの教えが本当に正しいのかなっていう教え。むしろ、どちらかといったら、パウロの教えより、
イエス様の教えの方が正しいんじゃないのか。イエス様こそ神の子供であって、イエス様の言葉が正しいんだって、パウロよりもイエス様の方が正しいんじゃないのか。いや、パウロは今いなくなって、次に来た先生はアポロっていう先生だったんですね。だから、パウロよりもアポロ先生が話す言葉の方が正しいんじゃないのか。教会の中にいろんなグループができてきたんですね。私はやっぱりイエスの教えの方が大切だと思う。いや、私はパウロの教えをやっぱりパウロが教会を大きくしてくれたんだから、パウロの教えに従います。いや、パウロはもういなくなったから、今はアポロの時代、アポロが大切っていう、そういう教会の中でいろんなグループができてきたわけなんですね。でも、私たちが聖書を信じているのならば、私たちは本当はイエス・キリストの教え、聖書の教えを大切にしなければならないわけなんですね。実は違いも大切にしていいんですよっていうことを聖書は教えてくださっているんですね。でそれがそれぞれ個性豊かな交わりになっていくので、それぞれ違いがあっても別にいい、その違いも大切にしなさいと実はパウロはおっしゃっているわけなんですね。だから皆さんはミャンマーっていう国から日本にやってきた。日本の中にあるアイデンティティ、日本の中にある文化、日本の中にあるカルチャー、実はこれも日本人が大切にしている部分なんですね。で、私は、カチンの人たち、自分の奥さんもカチンの人たちで、最近はカチンの人たちとのつながりも多いから、カチンの人たちが大切にしているアイデンティティ、文化、カルチャー、いろんないいところ、それも私はどっちも大切だと思ってるんですね。カチンの人たちに日本人になりなさいとも言いませんし、日本人にカチンの人のようになりなさいとは言わない。どっちも大切。どっちも神様が作った民族。どっちも神様が必要としている民族なんですね。だから、いろんないいところを取り合って、私たちは教会形成っていうのをしていかなければならないなと思うわけなんですね。で、私たちの教会では、KCM、KBC ジャパン、TCC っていう、今、ミャンマーから3つの部族の方々と一緒に礼拝をしているっていうのは、私はそれぞれのいいところがあると思ってるんですね。チンの人にはチンの人の良さ、そしてまたカレンの人はカレンの人の良さ、カチンの人たちにはカチンの人たちの良さ、神様が、そして日本人には日本人の良さ、日本の午前中に出てるフィリピンの人もいるし、韓国の人もいますしですね、いろんな国の人、アメリカから来てる人もいれば、オーストラリアから来ているような人もいる。みんなが大切にしているものを私たちは大切にしていくことが必要なんですね。先ほども賛美をヒルソングの教会、あれ多分ヒルソングだろうなと思って見ていましたけれども、あんだけの何千人と集まってね、賛美する力っていうのはすごく素晴らしいものがある。でも私たちが今日この中のメンバーで賛美している賛美も実は同じように神様は喜んでくださっているんですね。ヒルソングの教会が神様は一番喜んでくださっているの、そうじゃないわけなんですね。ヒルソングの教会も神様は喜んでくださっているし、私たちの KBC ジャパンの教会も神様は喜んでくださっている。だからそれぞれが大切にしなければならないことっていうものがあるわけなんですね。次にこの教会で問題が起きたのは、食べ物について問題が起きたわけなんですね。最初は誰につきますかっていう問題で問題が出ていたら、次は食べ物のことで問題になりました。このお肉は食べていい肉なのか、食べたらいけないお肉なのかということ。よくカチンの中で言われるのは、お肉でトラブルになるようなことはないと思いますけれども、例えばカチンの人たちがよく言うのはですね、この日本の中に来てですね、思うのは、お酒を飲んでいいのか、お酒を飲んでいけないのかっていうようなこともよく話し合われるわけなんですね。日本は昔からちゃんと決まっていて、20歳になったらお酒を飲んでもいいっていう法律の中で私たちは過ごしているわけなんですね。
20歳を超えたら別にお酒は飲んでいいですよって。で、私たちの日本の文化っていうのは、お正月には必ずですね、この日本酒を飲んで、みんななんていうかな、体を清めるっていう、そういうような文化にのっとってですね、ずっと歩んできたわけなんですね。で、この日本の中でですね、多分、クリスチャンの中でもいろいろ賛否っていうのが分かれているんですけども、お酒を飲んだらいけないっていうクリスチャンの人、日本人のクリスチャンの中で、お酒を飲んだらいけないっていう人、多分ほとんどいないと思うんですよね。お酒を飲んだらいけないっていう人は多分クリスチャンにはいないと思う。飲みすぎたらいけないっていうんですね。飲んで自分のことが分からなくなってしまったり、暴力を振るったり、気持ちがおかしくなってしまうなら、それはしない方がいい。でも、お酒がそもそも飲んだらいけないっていう法律は、そういう教えは、日本のキリスト教にはないわけなんですね。でも、アジアのクリスチャンの方々、特にアジアのクリスチャン、の方々は、やっぱり飲みすぎてしまうわけなんですね。飲みすぎる。そして若い時になれば、若い時の人たちの方が、わけが分からなくなるまで飲みすぎる人たちがいる。だから、カチンの人たち、アジアの人たちは、お酒を飲んではいけませんって、しっかり聖書に、その教会の約束に書いているわけなんですね。で、私はね、これどちらも大切だと思ってるんですね。日本人は日本人の考え方も大切。そしてミャンマーの人たちはミャンマーの人たちのカチンの考え方も大切。でも、口に入るもの、外のもので口に入るもので、汚れているものはありませんよって聖書には書いているんですね。むしろ、本当に汚れているものは私たちの心の中から出るものが汚れている。外から口に入れるものは汚れているものはありませんよって聖書には書いているわけなんですね。だから、お酒が悪いとかいいとかっていう話ではなくて、神様が喜ばれることを私たちはしなければならないっていう考えをいつも持っておかなければならないんですね。でも簡単にミャンマーの人たちとかカチンの人たちは、例えばお酒は飲んではいけませんよっていうことを言いますけれども、でも裏で影に隠れてそういうようなことをして、いつもみんな悔い改めながら生きている。そうじゃないんですね。私は飲んでも飲まなくても、私は神様の喜ばれることをしなさいって私は教えていきたいわけなんですね。お酒と同じようにタバコのこともよく言われるわけなんですね。でもね、タバコも本当はその日本の中ではですね、あんまり、最近はもうあんまり吸わない人たちが多くなってきましたけれども、タバコもですね、害があるわけですから、これもやっぱり私たちはよく考えなければならない。で、私はタバコを吸う人にはですね、皆さんの体は聖書では神様が住まわれる神殿であるって書いてあるんですね。神様が住まわれる神殿、この体が神様が住まわれる神殿ならば、その神様の神殿を煙まみれにしてはいけませんってよく言うんですね。神様が住んでいる神殿ですから、それを煙まみれにしてですね、神様を煙たがらす必要はないわけなんですね。そういう食べ物のことであったり、飲み物のことであったり、パウロは弱い人たちのことをよく考えなさい。弱い人たちが強くなっていくことが教会の一番大切なことですよ。教会の中で、いや、家族の中で弱い者っていうのは誰でしょうか。例えば、家族の中で弱い者って言ったら、子供たちであったりとかね、おじいちゃんやおばあちゃんたち。これ家族の中から見たら弱い者たちなんですね。で、そういう弱い者たちを大切にしなさいって聖書には書かれているわけなんですね。それなのに、私たちは大人、自分たちの方が一番強いと思って、そういう子供たちや老人たちを大切にしていない人たちも中にはいるわけなんですね。そうじゃなくて、私たち、強いと思う者たちは一番低いものになりなさい。これが聖書の教えなんですね。教会の中で、じゃあ強いと思われている人は誰か。
これ牧師であったり長老であったりする役員の人たち。この人たちは自分たちの強さをアピールするんじゃなくて、使えるものになりなさい。人に使えるものになりなさいと聖書は教えられている。でも勘違いして牧師や長老や役員たち、自分たちの話を聞きなさいってもし言うのなら、それは間違った教えになってくるわけなんですね。コリントの教会の人たちは、このパウロの教え、アポロの教え、イエス様の教え、すべてのことを考えながら、パウロは神様を大切にして歩みなさい。私たちに教えてくださってるんですね。私はイエス・キリストにつく。私はパウロにつく。私はアポロにつく。そういうことではなくて、私たちは神様の子供として、神様の弟子として、私たち自身が歩んでいくことが大切になってくるわけなんですね。今日の聖書の箇所を読むときにですね、私自身が思うことは、この日本で住んでいる家賃の皆さん、どうぞこの日本の文化、アイデンティティ、大切にしているところをもっと学んでほしいと思うんですね。そして、その中からいい部分を自分たちのカルチャー、自分たちの伝道の中にも取り入れていってほしい。私は家賃の人たちのいい部分、家賃の人たちの素晴らしい部分を逆に日本人はもっともっと学ばなければならない。それはですね、家族伝道の素晴らしさを私はいつも家賃の人たちから教えられています。家族が本当に一つになって教会に集まって礼拝に参加している。これは日本人にはないことなんですね。で、これからの日本の伝道、これからの教会の成長っていうのは、このいろんな民族の人たちがそれぞれのいいところを持ち寄ってこの日本に住むときに、それがキリストの大きな伝道につながると思っている。自分たちの民族だけで満足するのではなくて、今あなた方が住んでいるホームグラウンド、ホームタウン、そこを大切にしながら私たちはキリストに従って歩んでいきたいと願います。